ターも何も関係ないんで、いいんですけど。で、私たちはね、ゴールデンアワーっていうバンドなんですよ。ほんで、最初はね、何でもいいんだけど、まあちょっとバツナに喋ってくだから。それでこれはこの2人が最初でやったんです。それでそこからどんどん増えていきましてですね、まあたまに2人でやる時もあるんですけれども、このこのメンバーでねやる時もあったりなんか、まあ最近はこのメンバーで、やってるんですよ。ほんでまあむちゃくちゃ大所帯で、多分ねこの823にしてみたら前代未聞の、今までこの人数は立ったことがないんじゃないかって思いますね。恐ろしいですね。で最初ね陽子ちゃんから話があった時にですね、ゴールデンは悪いけどでかいよって言って、でかいのが一番、でかいんだよ。で本当に823に立てるのかっていう話をした時に、今これが10人のはずです。で8人ぐらいまではなんとかって言われたけど、8人じゃあコーラス省くかって言ったんですけども、まあなんとかこんな感じでちょっと狭苦しいですけども、やれることになったんです。光る太陽のように闇の
盛り上がってくれてありがとう。でもね、次盛り下がりますんで、皆さんいいですよ、座っていただいても。座ってください。休憩でね、やかましいんですよ、基本的に。なので申し訳ないですね、私の声もやかましいけど、やかましいです、基本的に。次もオリジナル、ゴールデンアワーのオリジナルでございます。真昼の光は眩しすぎるから晴れた夜の海に出かけよう。
星が驚いてる月が笑ってる波が拍手してる夢が踊っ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 てるありがとうございます。ゴールデンアワーと申します。